手つないでもいいですか。医学部を目指す学生、塩見夏彦。綺麗なボーイフレンド連れてきたわよ。よろしくお願いします。キリエには妹のルカがいた。将来を約束する仲となったが、震災によって運命が引き裂かれてしまう。いや逃げないと。でもルカが心配。妹のルカを探しに出たキリエは行方不明に。なんとかするつもりだったんですけど。夏彦は身寄りをなくしたルカを見守り続けると心に決めていたが、この状況は下手したら誘拐で検挙されますよ。あなたには何にもできないんですよ。時を経てルカは路上ミュージシャンキリエとして活動を始める。なんで会いに来なかった。迷惑だから。そんなわけないだろ。夏彦が抱えてしまった悲しい過去。これは誰にも言わないでください。誰にも言ったことないです。自分のしてかしたことをなかったことにしたい気持ちがあります。本当は俺がお前のこと守ってやらなきゃいけないのにな。いっぱい守ってもらってよ。何にもしてない。なんかもう一回顔見ていいか。うん。ねえ、ずっと一緒だよね。キリエの歌大ヒット上映中。